吉井久蔵さんに告発された長谷川岳のせいで札幌の職員が地獄を見とるぞと俺は言いたい。飛行機内での横柄な態度が問題視されている自民党の長谷川岳、こいつのパワハラについて文春に札幌の市役所職員が告発したようや。長谷川の他人に対する暴力的な態度は今に始まったものではないようで、職員は本来8時45分出勤のところを7時台に出勤して長谷川へ送るための新聞記事の選定をして公共の事務所へ送っているとのことや。さらに案件なんかの担当者は長谷川自身がジョギングで早朝から起きていることを言いことに、朝5時でもいいから電話をしてこいと要求され、札幌市に確認をすると担当部署の残業は100時間を超えるとし、公共の事務所へ直接説明を要求されて職員を向かわせることもあるというた。もちろんその際の旅費は税金や。長谷川よ、もはや態度がどうとかいう話じゃなくなったな。これがほんまやったら謝れば済むという問題じゃなくなるぞ。